動画、写真撮ってるの使うから。そうそう。あれ食べたの？エアドロップを大丈夫だよ、こいつどこでも寝るから。上上がってきたら入れてあげるね。お父さんの人の姉ちゃん。姉ちゃん。姉ちゃん。ご飯です。ご飯ですよ。待て、はい、待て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 。待てですよ。待て。ビシャン。いい。よし。はい、よくできました。隠れ切りだ。1号、2号、3号、4号、今回配信になるのがこれ。はい、これで最後。尻尾には現れてないけど喜んでいるらしい。ね。